毎日使うものだからこそ意味のあるものを使いたい。Here at Musubi Kiln, we share the charm of traditional Japanese crafts with the world. Today, we're visiting Obama City in Fukui Prefecture. It's a port city facing the Sea of Japan. This area has had thriving production of Wakasa lacquerware chopsticks for about 400 years. Wakasa lacquerware is a unique craft in which seashells and eggshells are embedded in lacquer, creating a beautiful undersea appearance. So we visited a long-standing company that preserves tradition while also emphasizing good design and usability. That company is Matsukan, established over 100 years ago. We sat down with their young CEO and got a behind-the-scenes look at how chopsticks are made. Their Night Sky chopsticks are made entirely by hand by craftspeople. This is Fuji Yuya. Though he started out in a completely different job and had no experience, he inherited Wakasa lacquerware techniques.6年ですね、このお箸の仕事をさせていただいて7年目になるのかな。それ以前は何されて？それ以前は小学校で生活支援員っていう仕事をさせてもらってたんですけど、お子さんたちと休み時間に遊んだり、授業やとこういろいろサポートしたり。What got him started on this path was meeting a particular craftsman, Matoba. Matoba didn't have an apprentice and was searching for someone who could take over for him at Matsuka. じゃあ一回行ってみますっていう話で的場さんにお会いして、で的場さんといろんなお話しさせてもらう中で的場さんのことが好きになってやり始めたっていう感じですね。だからお箸の仕事、今でも向いてるとかどうかわからないんですけど、いろんな人の縁でやらせてもらってるっていう感じですね。好きになってっていうのは具体的にどういう感じの方だったんですか？とにかく楽しく明るくいろんな話をしていただいたり、仕事を教えていただく中でも、職人さんって厳しいイメージがあったんですけれども、的場さんは全然、楽しく明るく仕事をさせてもらえるような環境を作っていただいたなっていうふうにすごく感じられたので。The Night Sky design is one of Matoba's acclaimed creations. 夜空ってつけたのは的場さんなんですか？的場さんです。詩人みたいな感じですね。そうですね。本当その通りだと思います。なんか演歌とかがすごい好きで、歌詞でインスパイアっていうか影響を受けて作ったお箸も多分あると思いますし、そういう演歌のこのステージのライトとかで色の組み合わせとかも参考にしたこともあるって言ってました。はい。ここが出荷作業場です。こんにちは。ここ検品作業してるんですけど、これ全数不具合がないかの確認をしてます今。
目視で一年一年 This is CEO Matsumoto Takanori. He directs product planning with an eye toward both the traditional and modern. .産地内でもこう絵筆を用いて模様付けをするような商品っていうのは非常にこう特殊な商品なんですけど、商品の元々の作者っていうのは的場さんという方だったんですけど、いろんな人に出会ったりとか、いろんなものを見たりとかっていうので、そこでこう着想を得て、それをこう箸というキャンパスで今日それをこう表現していくっていう、そういうようなこう人間味あふれるすごい職人だったんですけど、その方が病気を患って、で余命も1年ぐらいしかないと。で、その前から後継者をしっかりと見つけていかなきゃいけないなっていう中で、僕もその技術をどうにかして残したいっていうことで、お弟子さんを募集を松川の方でいろいろお手伝いをしてたりしてたんですけど。That's when Matsukan found Fuji. はい、失礼します。はい、どうぞ。こんにちは。こんにちは。見に来たりする。藤井さんがちゃんと仕事しようか。地区内で同じ祭りもしてるんですよね、一緒に。で、そこの青年会に所属を2人ともこうしてて、でその中でなんか藤井さんのなんか愚直な性格とか、なんかそういうのをこう祭りを通して地区のいろんな行事事とか一緒にする中で職人に向いてるんじゃないかなっていう。でそこから藤井さんに声をかけて、でも奥さんにはなんか反対されましたもんね、いろいろ。もうマルセイ橋店としてはもうこの的場家でっていうような形で引き継ぐっていうことに関してはもうしたくないっていうような、最初あれですもんね、僕もなんかすごい煙たがられたという奥さんに。そうやな。その現場にもう最初は全然入れんかったっていうことだもんね。そう。いや、作業をしとる。作業場にはなかなか入れてもらえなかったので、そこからいろいろとコミュニケーションを取る中で、なんかこう松勘っていう会社の思いであったりとか、僕個人の思いを的場さんにも伝えながら、奥さんにも伝えながら、どんどんなんか気持ちが変わっていって、この技術っていうのをしっかりと残してくれるならっていう思いを持ってくださって、藤井さんを弟子に招き入れてっていう形で、技術を引き継いでいきましたもんね。実質横で一緒にさせてもらった期間は2、3ヶ月ぐらいで。ちなみにですけど、箸以外ご趣味とか好きなこととか何されてるんですか？いや、箸をしてしばらくしてもやめてしまったんですけど、ずっとこう僕バンドをしてまして、ずっとなんとなく始めたんですけど、したらもうずっと10年ぐらいドラムに なりました。なんか向いてたんかもしれないです、自分的に、性格的に。じゃあスティックを握ってきた手がそうですね、チョップスティックになってそうですね、チョップがついた感じですね。本当ですね。ほんまや、導かれたんかもしれないですね、スティックに。お箸って2本の棒があって、それなりの形になってれば役割としては果たせますよね。けどいろんな人たちにリーチできるような商品をご提案できるかっていうところが自分たちの役割だと。Looking Out on a Japanese Garden is an institution opened by Matsukan 3 years ago. They restored this 200-year-old building, creating areas for chopstick sales and community spaces. Containing a cafe, workspace, museum, and more,
This multi-use space is loved and used by many. The building itself was originally constructed in 1815 during the Edo period by a merchant to entertain lords and guests. 本当に近くで近所で生まれ育ってるのでこの存在っていうのを知ってたんですけれども、ここが管理されずに朽ち果てていこうとしてるっていうことを目の当たりにして、この場所を使って松漢の100年でこれから先の100年っていうのを表現していきたいなっていうすごく熱い思いっていうのがそこで湧き出てきたんですよね。でそこからどうやったらここの場所をまず所有できるかとか、どういう場所にしていこうかとか、どう活用していこうかとか、いろんな課題っていうのがやっぱり見えてくるんですけど、でもすごく楽しいんですよね。ワクワクしながらその課題をクリアしていくっていう日々を100年に向けて、創業100年の2022年に向けて過ごしてきたんですけど、若狭塗の未来っていうのは伝統っていうしっかりとした確固たるエビデンスみたいなものがあって初めてその価値が証明されるっていうことをずっと思ってたんですけど、そうなると町の歴史をしっかりと表現できるものっていうことを考えた時に、この御荘園他なかったんですよね。There's also a free gallery displaying old Wakasa lacquerware tools and other items. うちの祖父がこういうのをコレクションしてたんですよ。コレクターだったんですか。若狭塗のこの模様自体がやっぱりもうすごい優秀なやっぱデザインなんですよね。これそうこれ図録なんですか。図録なんですけど、全部その柄の名前と柄で使ってる素材で塗る順番で仕上げの漆の種類っていうのが全部書き留められてるんですよ。すごいですね。でそれを調査してここで表現してるんですけど、これは職人が持ってる見本の手板なんですよね。でそれとこの帳面に載ってるものを照らし合わせてこういう形で表現してるんですけど、 A の工房 B の工房 C の工房であっても、この模様であれば同じ名前なんですよ。もう一緒なの。でそれは何を表してるかっていうと、小浜藩っていう藩が、若狭塗っていうのを基幹産業としてほぼ奨励してきたっていう歴史があるんで、おそらくそのデザイン自体を小浜藩が管理してたんじゃないかなと思うんですよね。もうこの名前で呼んだらこれだっていう。そうですね。だから江戸時代にデザインっていう概念がすでに備わってたっていうのがこの調査で分かったっていうのがすごく収穫ですね。面白いな。Here too are craftspeople fascinated by this Wakasa lacquerware. これ何ですか？これはね、若狭塗で、仕上げた和菓子の道具ですね。まずこれが三角のヘラでして、これを若狭塗にするとこのような形に1年ぐらいかかってこんな感じになります。あとこちら包丁の柄の部分を若狭塗に仕上げてありまして、櫛でして、これ紙を研ぐのではなくてお菓子にこの線模様をこういう風につけるときに使う櫛ですね。あとこちら卵型と言いまして、お菓子にくぼみをつけるときに使う道具でございます。Also in Obama City is a Japanese sweets shop, Isaya. It's a long-established store with a history of nearly 200 years. This is the 6th generation owner, Ueda Hiroto. Once a year, he entrusts one of his own cooking tools to a craftsperson and has it decorated with Wakasa lacquerware. そもそも私が若狭塗好きなのと、
お客様の前でワークショップとか実演販売する機会があるので、地元の伝統文化っていうものをあしらった道具でお菓子を作った方が地元のPR にもなるし、普段、作ったところを見ることないお客様がこういう道具で作ってると分かると、食べる時にも価値を感じてもらえるのかなと思って、こういういいものでお菓子を作ると、やっぱり気持ちもモチベーションも上がりますし、仕事してて楽しいです。お菓子を作ってて楽しいですよね。好きなもので好きなものを作れるっていうところ。やっぱりものづくりっていうのはどこかに思いを込めないとお客さんに伝わらないんですわ。これで作るのが悪いってわけではないけども、一個のお菓子作るときも、お客さんにこういう道具にしてお菓子を作ってるっていうことが伝わるようにお菓子を作らないと味が美味しくないですって思います。He also has a connection with Matsukan. They collaborated together to develop a new product. はい。そうですね。落雁の木型でして。Rakugan is a kind of Japanese sweet. It's made from glutinous rice or barley flour, mixed with starch, syrup, and sugar, then pressed into a mold and dried. これは桜の落雁の型でして、春に使う木型です。こちらは貝殻がいろんな種類の貝殻の型が彫ってありまして、これから夏にかけて作っていく落雁ですね。型自体は私の先代とか先々代の頃から使っているものもありますし、新しく購入したものもありますし、でも今、木型彫れる方っていうのは日本にも数人しかいないので、とても貴重なものだと思っています。ちょっと小さすぎたりとか、逆に大きすぎたりとかがあったので。So they had the idea to make chopstick rests from a rakugan mold. 型取りをさせていただいて、3D スキャナーでスキャンして、大きさをデータ上で調整して、で、調整したデータで 3D プリンターで模型を作っていくっていう。日本の文化とか、和菓子の伝統みたいなものっていうのは、未来につながる、資産みたいな感じで思ってるので、私は結構古いものに価値があるし、それを使って今の時代でも、生活の一部になることによって、本来の価値が磨かれていくんじゃないかなと思って、結構古いものとかは、日本の伝統文化みたいなのには興味がありますね。自分たちのその若狭塗り橋のルーツっていうのが海底の様子であったりとか海面のきらめきとかそういうものを表現したところから若狭塗りというのが始まってるんですけれども、毎日使うものだからこそ意味のあるものを使いたいって思う方々ってたくさんいると思うので、そこに対して自分たちがどういうものをいろんな人たちにリーチできるような商品をご提案できるか。In Obama City, we met the real people who preserve traditional techniques and put their whole hearts into making chopsticks. Encounters and feelings passed down from generation to generation live on in each of them. Our channel's mission is to bring Japanese handcrafting and the thoughts and feelings of its makers to you. Don't forget to like and subscribe, and we'll see you on our next trip.